はい、はい、じゃあ今日は、お茶会のクロージングのセミナーをやらせていただきました。ありがとうございました。はい、で、かい兄ちゃんから感想をいただきたいと思います。はい、すごく具体的で順序よく具体的な時間の流れとともに分かりやすくてすぐ動けるような内容になってたと思います。で、自分でやってても勘っていうかね、自分の感覚でやってたので客観的にあんまり考えたことなかったし、客観的に分かることでまたさらに次じゃあこうしようああしようっていうことが組み立てられるなと思ってとっても良かったです。はい、どうもありがとうございました。